さて、周防に向かおうと思うけど、俺たちは反逆者ってことになってるんだよな。周防に入った途端、国防軍とか海抜軍に追いかけられちゃうのかな。しかし逆に捕まれば、申し開きとして本部長に会える可能性もなくはないか。その前に人格矯正されてしまうでしょう。いろいろ考えたんだけどさ、兄貴に会いたいって正面から乗り込むのがいいんじゃないかと思って。ユイと大胆。俺たちがいろいろ駆け回って秘密を知ってしまったことは向こうも分かってるだろう。兄貴はスメラギの家の名をすごく大事にしてる。だから俺を説得して取り込みたいと考えると思う。多分俺を反逆者にしたのも、そうすれば俺が兄貴に泣きついてくると思ったんじゃないか。そんな想像だけどな。兄貴はきっと俺が来るのを待ってると思う。わかりました。ですが戦闘になる覚悟はしておくべきだと思います。ああ、わかってる。カイトさんがユイとの話を聞いてくれるといいね。可能なら向こうから情報を引き出せればなおいいな。俺たちが知らない話もまだまだあるはずだ。そうですね。海抜軍のトップですし、評議会議員の中でも特に重要な機密を握っている可能性は高そうです。となるとやっぱやってみる価値はあるか。渡る？どうかしたか？ちょっとな。俺はここからどうお前らをサポートするか考えてたんだよ。ま、任せといてくれ。ああ、いつも通りよろしく頼むよ。それじゃあ周防に出発しよう。周防全域に非常事態宣言が発令されています。住民は至急最寄りのシェルターへ退避してください。何これ、どういうこと？兵士も全然いない。ううん、隠れてるだけ。この辺り一帯国防軍が取り囲んでる。反逆者を待ち伏せてるにしちゃ違和感あるな。いかにも何か企んでますって感じだぜ。たとえ罠だろうが正面突破するしかないさ。とにかく海抜軍本部まで一気に。誰か一人こっちに来る。あれは、よう、ユイト、会いたかったぜ。ナギ、どうしてここに？どうしてだ。ずいぶんとのんきなもんだな。偉大なるニューヒムカに逆らうクズど、掃除するために決まってんだろうが。ナギと私たちを戦わせるのがニューヒムカの作戦ってこと？そんなのダメだ。俺たちが戦う必要なんてない。ナギ、俺と一緒に逃げよう。それから人格矯正を解く方法を探そう。矯正できるんだから元に戻す方法だって必ず。はぁ、あ、寝ぼけてんなよ。これからお楽しみの時間だぜ。お前をぶっ殺して脳みそ引きずり出すんだからな。脳？もしかしてユイトの脳を手に入れろと命令されているのではないでしょうか？え？なあユイト、お前なら俺の頼み聞いてくれるよな。お前の脳みそよこせ！なんて力だ。人格矯正だけじゃない、何らかの超能力強化処置を受けたに違いありません。くそ、なんで、なんでこうなるんだ。俺たち戦うしかないのかよ、ナギ！
戦いたくなけりゃそこに突っ立ってすぐに首飛ばしてやるからさ。ナギ、どうせ抵抗するんだろ。せいぜいあがく、もっと俺を楽しませろ。力が溢れてくる。自分に気分がいいぜ。チャクラの動きを読み切れないときは俺の超能力を使うといい。ナギの超能力は飛躍的に高まっています。一瞬でも躊躇すれば命取りです。ユイトを殺させはしない。ナギを全力で止めろ。ナギ痛えよ。合わないって言われてたはずなのに。お前が死ねば。おそらく脳への悪影響などお構いなしで超能力強化のためにつけさせられたのでしょう。そんなのひどすぎるよ。人も何だと思ってるの。
うるさい、命令するな。やめろ。くそ。誰かの声が。謝るなよ。お前は何も悪くない。悪いのは全部お前をそんなにした奴らだ。戦いたくなかったのに逆らおうとしたけど苦しくて俺何もできなかった。お前を殺せって使わないと殺すって言われて怖くて俺もう頭の中ぐちゃぐちゃだ。だからお前と戦うのは止められなかった。そうするしかないんだと思い込む。抗うほどに繰り返し人格矯正が行われたのだろう。なぜこんなむごいことができる。俺は大丈夫だ。だから凪が自分を責める必要はない。脅しだって怖がらなくていい。俺が一緒に戦う。ゆいと、お前ってほんと俺たち、なんでこんなことになっちゃったんだろう。一緒に訓練生の時から頑張ってきたのに、やっと憧れの海抜軍に入って瀬戸隊に配属されて、またお前と一緒にバカやったりできるって思ってた。そうだ、瀬戸隊長、俺謝らなきゃ。でももう今さら遅いよな。もし死ぬ時はカイと戦ってよく散るんだって想像してさ、俺もヒーローになんで、それがどこで間違ったのかな。ああ、ユイとどっちにしても死ぬんなら俺どうすればよかったのかな。凪、凪、な、く
ナギ、お前は間違ってない。間違ってるのはお前をこんな風にしたこの国そのものだ。不安になってた俺に、まずは一人前の海抜軍になろうってお前言ってくれたよな。俺、大勢の人を救いたいなんて言って、お前一人守れなかった。ごめんな。お前の無念は俺が、必ず俺が晴らすから。約束は絶対守るよ、ナギ。ユイト、大丈夫だ。ここに置いていくの辛いね。うん、後でちゃんとしてやろう。今は兄貴に会いに行かなきゃいけない。兄貴も政府の人間だ。ここで凪が俺を待ち伏せていたことにも関係があるのかもしれない。そんな、まさかカイトさんが凪を使ってユイトを狙ったっていうの？わからない。どっちにしろ会えばはっきりすることだ。海抜軍本部までの経路周辺、国防軍が集まってきてる。あっちはまだ反逆者捕獲を諦めてないらしい。お前らの相手じゃないだろうが、一応気をつけてくれ。それからユイト、無理はすんなよ。ありがとう、渡れ。それじゃあ海抜軍本部へ向かおう。海抜軍本部の中はどうなってる？渡る、聞いてるのか？え？ああ、悪い。進んで大丈夫だ、ユイト。渡る、なんか反応が悪いな。海抜軍本部前には誰もいないぞ。国防軍も海抜軍もいないなんて、どうなった？本部に入ってからここまで何の妨害もなかったな。人払いされてるんだと思う。この部屋の中にいるのはスメラギ本部長だけ。やっぱり俺が来るのを待ってるんだな。悪いが、この先俺のサポートは難しくなると思う。本部長との話し合い頑張ってくれよ。え、ネットが遮断されるってこと？いや、そうじゃないんだが、理由は後で話すよ。とにかくユイト、頼んだぞ。わかった、任せてくれ。よし、みんないいか、行くぞ。兄さん。やはり来たか。ユイト、セーラントのことでニューヒムカ政府に話したいことがあってここへ来た。兄さんなら政府の人間の一人として話を聞いてくれるんじゃないかと思って。そのためにはお前の身柄の保護が条件だ。反逆者認定も取り消してほしいだろう。だけど、話の前に兄さんに聞きたいことがある。凪に、
俺を狙わせたのは兄さんなのか。だとしたらなんだ。そんな、本当に。しかし奴は失敗した。散々強化処置もしてやったのに、結局出来損ないは。ナギを侮辱するな！ユイト、気持ちはわかるが。酷ですが、ここはこらえてください。なぜだ、なんでだよ兄さん。ナギが、あいつが何をした。怪異化の秘密を知ったから人格矯正されたなどということはもう知っているのだろう。海抜群隊員は超能力強化実験の被験体としてちょうどいい。それにユイト、お前を手なずけるためにもな。お前のその力、特別な重力操作能力を持つの、ニューヒム化にはそれが必要だ。友人をけしかければ観念して言うことを聞くだろうと思っていたが、本当にお前は俺を苛立たせる。俺の超能力のためにナギをあんな風にしたっていうのかよ。お前がおとなしく政府に従っていれば、私もこんな方法を取る必要はなかったんだ。反逆者認定された時にさっさと私のところへ泣きついてくれば、それなりの処遇をしてやったのに。お前は昔からそうだ。勝手に自分で物事を決め、勝手に行動に移して、私の忠告など聞きもしない。スメラギ家の者としての自覚がまるでない。だから父さんもお前には話さなかったんだ。何をだよ。我々の使命は、ヤクモスメラギの悲願達成にあるということだ。ヤクモスメラギの悲願。余計なことだ。お前たちが知る必要はない。もしかしてそれは月と関係しているのでは。ヤクモスメラギは月からの最初の移民なのですから。お前たち、どこでそれを。トゲツ、私たち、トゲツへ行ってニューヒムカが隠している情報をたくさん手に入れた。トゲツだと。姿を消したと思ったら、あんな奴らのところへ行っていたのか。最初に言っただろ、話したいことがあるって。トゲツの企みを止めないとニューヒムカも大変な。トゲツのことなど何一つ信じるに値しない。まさか奴らの洗脳を受けてはいないだろうな。洗脳してるのはどっちだよ。俺たちはトゲツで聞いた話を自分たちで検討して、ある程度の確信を持ってる。黙れ。ヤクモスメラギの崇高な使命を知りもせず、トゲツの口車に乗せられたのだろう。お前たちに本当の歴史の一端を教えてやる。かつて月の人類は、人口削減を目的として我らが偉大なる祖を地球へと追いやった。そればかりか、断絶の帯を作り出し、移民たちを地球に閉じ込めたのだ。え、断絶の帯は月の人たちが作ったものだったの。これだけでも月がどれほど非道かわかるだろう。深紅の果てにニューヒムカを建国したヤクモスメラギは決意した。己の代で成し遂げられなくとも構わない。いつか断絶の帯を消し去り、月へ攻め込もうと。我らはヤクモスメラギの意志を引き継ぎ、月へ復讐を行わなければならないのだ。復讐、それがヤクモの悲願なのか。そうだ。建国の父の意志にして遂行すべき使命。ニューヒムカのすべてはそのために存在する。これで分かっただろう、ユイト。お前のなすべきことが、ヤクモの子孫であるスメラギの者としての責務が。お前の重力操作能力を使えば、断絶の帯を動かせる。月への道を切り開き、復讐を果たす時が来たのだ。俺には断絶の帯を動かすほどの力なんて。
サスでつないだ全国民の脳を活用すれば可能だ。たとえ一般人程度の脳であっても、何千何万の数をつなげば脳機能を大幅に拡張することができる。そうしたあまたの脳を超能力者に接続することで、ニューヒムカの戦力を飛躍的に高められるのだ。一般国民をサスでつなぐということですか？バカな！超能力者でなければサスには耐えられない。耐えられなくとも構わない。必要なのは脳という生体パーツに過ぎないのだからな。むしろ邪魔な意識など消し去ればいい。人格矯正の技術を応用すればたやすいことだ。ふざけるなよ。俺もみんなも道具じゃない。なあ兄さん、2000年前の復讐なんておかしいと思わないのかよ。俺も月の人たちはひどいと思う。断絶の帯を作ったり。でも全国民を勝手に巻き込んでいいことなのか。それがヤクモスメラギの意志だ。ヤクモ、ヤクモってとっくの昔に死んだ人じゃないか。ヤクモスメラギは生きている。兄さん、何を。あの方は周防の地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ。まさかコールドスリープ、カゲロウと同じ。私も初めて父から聞いた時は驚いたよ。そして同時に悟ったのだ。自らの負う宿命をな。大人になれ、ユイト。スメラギ家の一員として理解しなければならない事情はいくらでもある。宿命なんだよそれ。2000年前からの伝統だから、スメラギの人間だから。そんなのは思考停止の言い訳だ。俺は兄さんみたいになるつもりはない。自分の手で真実を探して見つけて、自分の頭で考えて判断したいんだ。家の名を失うことになるぞ。構わないよ。スメラギの名前がなくても俺は俺だ。ユイト、お前。ここまで聞き分けがないとは思わなかった。仕方ない、力ずくで従ってもらうぞ。俺の話も聞いてほしかったけど無理みたいだな。悪いけどここで捕まるつもりはない。父さんに申し訳ないとは思わないのか。悪いと思うよ。けど父さんは多分分かってくれると思う。あのバカ者が。ユイト、重要な話がある。警備が来る前に本部を脱出してセーフゾーンへ行ってくれないか。話って。いや、わかった。とにかく今は急いでここから逃げないとだな。これ以上本部にいるとさすがに目立つ。早くセーフゾーンへ移動した方がいい。
周辺に人影はない。渡る、話とは何だ。一旦周防を離れて作戦を立て直すべきじゃないのか。いや、すぐに聞いてほしい話なんだ。実はさっきの本部長との会話なんだが、こっちの管制システムで取得した映像と音声を全部データとして記録するのに成功したぜ。なんだって？記録は禁止されてるって前に渡が自分で言ってたじゃないか。禁止されてるってことはな、やろうと思えばできるつうことだよ。いろいろ細工は必要だったけどな。なんて危険なことを。もしバレたら人格矯正どころじゃ済みませんよ。危険なのはお互い様だろ。足がつかないように注意したが、まあ確かに無茶やったから二度目はないぜ。そっか、サポートできないって言ったのはその細工に集中するってことだったんだね。兄貴との会話が映像データに。ユイト、吹雪さんから託されたパスのことを考えているんじゃないですか。アラハバキにアクセスすればデータを全国民に送信できる。うん、吹雪連隊長の考えた作戦が実行できる。そうだよな。そしたら兄貴の立場は、親父の名前も地に落ちることになるだろうな。ユイト。ユイト、もちろんお前の家に関わることでもあるが、お前が一人で責任を背負う必要はない。俺は隊長の判断を尊重するが、結果を共に追う覚悟もある。俺たちはチームなのだからな。ユイトには辛い決断を迫っていると思います。でも皆ゲンマと同じ覚悟はありますよ。みんなありがとう。兄貴や親父が守ってきたものを俺が壊すことが本当に正しいのか、正直言って迷いはあるよ。けど俺は知ってしまった。だったら行動したい。これは俺がやらなきゃいけないことなんだと思う。アラハバキ行こう。そして兄貴たちがニューヒムカが隠していた真実をみんなに伝えよう。分かった、みんなで必ず成功させようね。決まりだな。アラハバキへ入るルートは用意した。事前に吹雪連隊長が情報を送っててくれたんだよ。ありがとう渡る。映像データのこともやっぱり俺たちのオペレーターは頼りになるな。俺は俺のできることをやっただけだよ。よし、アラハバキの位置データを送ったぞ。みんな、このままアラハバキへ向かおう。